さら今お前ひっくり返してお前乾燥させてるさら地べたいことは久しぶりによいしょ銀の皿なもう金太郎も治ったぞちびも出てったよこの子さんはいこの子さんどうしたんどうしたんほらこれ一個置いとくさら今あんまひっくり返して渡してるねそれ食ってくれるかこの奥さんよよいしょあこれでこの調子悪いんやめっちゃ調子悪いヒリヒリもギリギリやってきたこの奥さん今あいつらおらんだけこれ行こう軽かにこらよしよしよいしょはいこれ奥さんお前の好きなやつじゃはいこの汁が美味しいんでしょはいはいこれ奥さん行こう台風いったら来ると思うだよお前天気になるもんなよしこれもあるぞ奥さんお前の一番好きなやつじゃカツオよかったなこの奥さんこの破片もかけどもお前欲しいもんなはいこの子行くどうぞ健康感腸内環境ケアマグロペーストなこういうのっけといたら美味しいやろ全体的になよしよしあいつらおらんまにやお前の大好きなこれやホタテ貝柱これ今日がこれはいこれやこれこれを忘れちゃいいなこのカツオの上にかけてのさかいよいしょよかったなキ合成や地べたっちゅうのが気になるけどなお前は野良やな慣れきれんなやっぱりしゃあないなパラソルもひっくり返っちゃうなそれ